ということで大聖堂なんですが、大聖堂の前に誰だ、あれ、あ、大使館の前の人か。うわー近っ、めっちゃ近っ。ありがとうございます。あなたはパン君が、そして私が話しかけたから動けてるということで、はいはい、うんうんうん、ライブハウスにね行きたくてはいはいはい、サルバットの方ですね。さて、あ、地下鉄に避難してたんだ。なるほどな。さてと、それは絶対ないと思うよ。偉いね、なんかこう泣き叫ばないで、それでも 迷惑かけないようにしない。おこれだけ大規模な異変はバベルの時以来だね。ね、参加者だもんね2人とも。あの時とは違ってロイドさん、特務支援課や7組同業者のあの人たちはいませんがね。ほんとずっと長い間千の奇跡長かったしね。ゼロアも入ってきてくれたし、大切な故郷や第二の故郷を守るためにもこの体験で脅威を退けるまでですね。今は共和国の所属だし仲がいいよね。そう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 、クロスベルディ入った時一緒に行動してたね。それ以前から縁はあった、両兵的な意味で。まあでも今の会話は劇団プレイヤーにはありがとうってなるけどね。二人ともまた出てきてくれてありがとう。よし、こっちにね、なんかイベントが、あー、はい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 、どうした？ちゃんと戻ってくるよね。約束してほしいな約束だよ。ほっぺぷにぷにしたい。お、マクシムさん、何？どうした？ああ、うん、え、本当に楽しみにしてるね。分かった、カトル君、レースの映画見てちょっと興味湧いてそうだったもんね。うん、絶対帰るよバン君、絶対帰るんだからね。ゆめちゃん泣かしてダメだよ。いや、もう本当に絶対帰ってくる、絶対帰ってくるよ。よし、ジュディスを開けて、あ、トロフィーあるんだ。
ありがとうございます。全部開きました。いよいよワンタイユ地区に行くところなんですけれども、その前にですね、ケーキ漬けにね、ちょっと料理を食べたいなと思って、料理、どれだっけ、あ、これキングタルト、みんなで食べよう。そう、私基本的に料理全然食べてなくってごちそうさま。そう、あのね、料理ポイントは全然攻略っていうか、極めないまんまここに来ちゃいましたね。まあその辺は2週目とかに楽しもうかなと思います。で、オーブメントも全部開けて、ブッキーどうだろうね、まあこんな感じです。行きますか、他の地区へ向かう。緊張する。はい、すべて終了します。最後に一応整備してもらう？いいじゃん。その後、リバーサイドの整備屋にピックアップトラックの整備をしてもらった後、ファンたちは関係者が集まり始めた首都第一都高1号線に向かうのだった。1時間5分か、あと。おお、見かけなかった顔たちも。アークライドたち集まってますね。待っていたわ。どうなるんだろう。 お兄ちゃん、ソーン大工 GM も。アークライド解決事務所、来たぜ。来ました。警備主任にソーン大工、まさかあんたたちがいるとはな。ねえまたとない申し出があったのでね、どう転ぶかはわからないが、有意義なデータを取らせてもらうよ。え、そこに置いてあるのは何だろう。一気にうさんくさくなりやがったが見たところ、動力ネットを最大限に利用するつもりみたいだね。ああ、簡単に言えばシャードを利用した霊視光学兵器による一点突破だ。現在限定的だが、首都全域の動力ネットが仮想状態で作動している、はいはい、その処理の大部分を彼の武装に集中させ、へー、膨大なシャード制御を行い、光線の形で打ち出す。そんなことできんの。前方の結界は何らかの元凶がゲネシスの力を借りて展開しているもの、はいはい、その意味で一時的にでもそれを上回る処理を集中してぶつければ隙を生み出せるでしょ。なんか一点突破ちょっとサード思い出す。ただ二重にされちゃって、それだけだとちょっと不安だから。確かに。ダメ押しに騎士さんたちの聖魂の力を借りさせてもらうことにしたの。あ、そうなんだ、お世話かけます。以前ツンツン神父さんが使った聖魂法がヒントになったんだけど。ほらみー、サードの話やんツンツン神父さん。なるほど、あれかね、ケビンのね。4年前のクロスベルで使われた、そっち境界専用艇を使った裏技だなあれか、え、4年前のクロスベルってあれじゃない、ワジ君の方じゃない。そっか、ケビンもやってたか。そっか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 、なるほどね。じゃあサードの話みんな知らんか。さすが情報通ですね。まあメルカバを持ってきていれば彼らと手は組みませんでしたが。なるほど。パンデモニウム化を食い止めるには是非もね。てめえらマルドックは気に食わねえが、きっちり合わせてやるよ感謝する。いや、カシムさんも責任重大だね。やれやれ、いずれは報告にも我が社のノウハウを売り込みたいのだがね。怖いこと言ってる。よくわかりませんけど、とんでもなさそうです予想の斜め上だが、なんとかなりそうじゃねえか。そういえば遊撃士とか CID の人たちはどうしてるの？他の裏の連中も見かけないし。彼らは予備戦力としてそれぞれ備えてもらっているわ。この試みが失敗した場合に備えてね。それって私たちの失敗という意味でもありますよね。そうなるわな。結界を突破できなかった場合、
もしくは俺たちがしくじった場合、どこまでかは分からんが、ハンマカは首都以外にも拡大する。そうなれば共和国の、ひいてはゼムリアの危機となろう。それはダメですね。二の矢三の矢は当然であろうな。ええ、そういうことです。ルネの野郎もか。それはそれで信頼の証とでも思っておくぜ。彼から伝言を預かっているわ。手を貸した分、蹴りがついたら返せ。ベルモッティさんのところで一杯でいい。もちろんエレインの分もな。出そうよ。それは帰ってこなきゃね、あの野郎。ちゃんと約束は果たさないとですね。ね。準備完了だ。いつでも行けるぜ。行くの？仮想動力ネットの全リソース、バスターランサーに接続済みです。ありがとう、技術長。エスメレーも。さて、そちらの覚悟は完了か？当たり前だ。当たり前ですね。よろしくお願いします。おお、楽しみ。まずは臨界手前まで充填します。はい。カシム主任、始めてください。承知した。充填開始する。 3% 5% 10 15 20 10。史上最強クラスって触れ込みも伊達じゃなさそうだな。もうなんか変なの出てるんだもん。いや、私らも負けてらんねえぞ。ええ、もちろんです。セリスさん、我が深淵にて震えし覚醒の刻印よ。我が深淵にて凍えし氷炎の刻印よ。かっこいい。合わせる処理は任せて。室長さん、タイミングは任せるわ。ええ。ほう。3 2 1、てー、クラケプリオミネース。おお。とどろけ、シャーガードストライク。成功の霊視情報を変換、シャード状態にエンコード。おお、すごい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 。お、いけいけいけ。よし、2個目いったよ。発進。うわ、はいよ、戻るの。行くがいい。アークライドにフェリーだ。アニエスも必ず無事で戻ってくるのよ。お兄ちゃん、わかりました。マンさんたちと一緒に一気に抜けるぞ。うん。いや、曲が良きですよ。これぞって感じ。盛り上がってまいりました。なんという霊圧。ほう。多分広域ハンマカが過強となっているのでしょう。うんうんうん。それはともかく、さっきから人がいなくない？確かに動ける人どころか止まった人すら。マジ？記念祭当日に人手がないのはありえないと思います。どういうこと？なら連中が進めるプロセスに何か関係しているのかもね。推測は後だ。柱が近づいてきやがった。ああ、革命広場に出るぞ。うん。え、捧げられてるとかじゃないといいけど、なんだろうね、次元、転移してるとかも言いたくないしな。最初の映像にはチラッとしか映ってなかったが、何？稼働、いや、演算を実行している。演算？ああ、元凶が7番目のゲネシスを利用して出現させた演算装置だろ。何を演算してんの？もちろんパンデモニウム化のためのな。ああ、なるほど。ならばアルマータの関係者たちも
あの中に。うん、可能性は高かろう。だったら話は早いわ。とっとと乗り込んで蹴りを。気をつけてください。いいね、曲がいいね。何が来る？これワシラーで行くの？なかなかですね。何なのあの柱？ね、そう、魔球に似た構造体のようですが。それを言いたかった。塔を守る何らかの防衛機構かもしれん。用意周到じゃないか。気をつけろ。曲がいい。え、また変なのが出てきた。あ、一回戦いたくないこれ。大きい。クソが。よかった、間に合ったのね。お、エレインちゃん。翼よ、翼よ、導け。いきなりエスクラをかましていく。ナイスオブ。かっこいいね。え？いや、かっこよすぎるでしょ、あなた。かっこいい。思わずカトル君。映えすぎでしょ。いや、映えすぎですよ。エレインさん。いや、もう本当にね、かっこいい。かっこかわいいよね。やっぱり無事だったかよ。ええ。あなたたちこそ。状況は先ほどジンさんからのメールで把握したわ。あ、届いたの？結界破壊の一瞬の隙に送信してくれたみたいな。あ、そういうことか。なるほどね。あのタイミングでかよ。すごいね。さすがは準 S 級か。うん。しばらく様子を探ってみたけど、あの塔が元凶なのは間違いないわ。ただ周囲の魔中に守られて幾重もの障壁が張られているみたい。これ壊せばいいってこと？塔本体にたどり着くためには全てを破壊する必要があるでしょう。うんうん。そこまで調べてくれたんですか？シャードを利用した探査をしていただいたようですね。ええ、あなたから勧めてもらった探査系シャードでね。あ、そうなんだ。ただあの塔だけは内部の流れが見通せなくて、ひょっとしたら条件が揃わないと中に入れないかもしれない。ああ、大丈夫だ。俺とアニエスがいればいけんだろ。バンさん。そう。だったら私はギルドの永久としてあなたたち裏解決屋を送り届けるだけだわ。行くわよバン。アニエスさんにみんなも。おう。よろしくお願いします。かっこいいな。頼もしい限りです。あ、もういいとこ持ってくわね、あなた。そんじゃまずは周りの柱をぶち壊すところからか。おそらく魔球以上の脅威度でしょう。うん、でも見た限り内部空間とかはなさそうだね。あ、そうなんだ。ならば一点突破で砕き散らすのみであろう。オッケーオッケー。中にまた男女が広がってんのかと思った。アークライド解決事務所行くよ。おう。一柱ずつ攻撃を集中して破壊するわよ。うんうん。おうよ。おうよ。おうよ。いや、曲いいね。メンバーはエレインちゃん、さっき CP 使ってたからね。よし、行きまーす。敵集団を捨てる。敵集団を捨てる。アクション、レイヤー。そこを決めたわ。さあ、そこを決めたわ。なんかいっぱい来た。シャードブーストの攻撃だ。炎の加護。え、ちょっと待って。え、曲がさ、なんかいろんなメドレーになってない？今のだってあれでしょ、空の奇跡の曲でしょ、ボス曲。油断は禁物だよ。え、どういうこと？どういうことってファンサービス？任せたよ。光、勝ち切れ。
レイちゃん。マジ？そんな嬉しいことしてくれる？託します。おう、任せろ。このまま攻めるわよ。聞くぞ。え、もう耳を傾けることしかできない。行くぜ。ここから。背負わせていくわよ。それ。カセル君、続いて。チャンスだ。いや絶対そうだって。フェイテッドなんだっけ、フェイテッドなんとかっていう曲。ここのメロディー、これだってボーカルもあるもんね。でも確かに多分人気曲でもあるんじゃない、この曲って。え、なんでなんでしょうか。なんでなんでしょうかって。何、続いてバン。こいつは効くぜ。なんか泣きそう。覚悟を決めな。そう、ここの BGM を一番最初に聞いた時に、今のメロディーね、おやって思ったんだけど、あ、でもまあ違うかって思ってたんだけど、そういう感じで潰していくのね。はいはい。でまさかねっていう話ですよ。嬉しい。うん、いいじゃんいいじゃん。なんか断面怖いけど、これね。あー、順番があんのね。はいはい。相手が悪かったな。お疲れ様だ。アーロン君って言うんだ。言うんだったっけ。チャンスだ。ほい、2本目。キー。お、2本目壊したらどうなるの。強化された。強化された。多分7番目のゲネシスからの力です。柱からの冷圧2倍。いえ3倍以上に増大。そんなに。冗談でしょ。クソが、とことんやってやろう。悪いな、こんな七に付き合わせちまって。今さらでしょ。付き合えないよりはるかにマシよ。いや、七にはまだ早かろう。ん？まさか。何、入ってきた？は？え？あ、続行してたのってそういうこと？ティーシャ。そう、あんたのかよ。なんでだろう。お呼ばせながら。つまり遊撃士がいない。アークライドさんたちもこちらで援護します。梅払いとして柱の一本は引き受けましょう。なるほど。思いっきり暴れられそうなんでな。名手班からのいただき物、存分に振るわせてもらおうかな。ダックスグレイブ、そうなんだ。ずるいじゃないか、こんな余興を独り占めなんて。皆さんありがとうございます。すごい。どんだけ菓子を作るつもりだよ。かっこいい。だがこれで残るは一本だ。いい展開だな。一気に片付けましょう。なんか紡いできたものがここに来るの、めちゃくちゃいいですね。あんたらも毎度おいしいところで来るよな。まさか、今まさに追いついたところですよ。私たちにお任せを。うん。参りましょう。
あれがグレー組で、これカオス組ポケットしてると全部食っちまうぜ。うちの蝶と獲物、制限抜きで振らせてもらおうかな。楽しそうですね。せっかくの余興だ、存分に楽しませてもらうよ。なるほど、わしにローが足りねえ。 あんたらは存分にやってくれや。ね、存分にやって。え、ローがもしレベル4だったら、これ結城吉さんやってたってこと？どうなんだろう。かかってきて、私に正義が足りねえ。あんなに私遊撃士組なんでとか言っときながら、遊撃士さんが来てくれないんだけど。どんどん行こう。よし、やってくか。デーモンロー、でも曲がめちゃくちゃいいんだけど、なんだこれは。このまま攻めるわよ。なんだこれは。知恵入れるか、ちょっと一歩前出て。いや、めっちゃいいじゃん。ちょ、さすがに。あー、そこでクリティカル来るか。プラス攻撃でよ、クリティカルだけど。ちょっと長引きそうだし。正気は、自己攻撃力アップをしながら。さあ、もう盛り上がる。めちゃくちゃいいな。遊撃士組見て。まだ言ってる。あ、次カトル君なんだ。どうしようかな、バン君。いや、行っちゃおう。行くよ。こいつは効くぜ。あー、待って、ここにしたい。ここ、そう、そこ。せい。いやー、でもどうなんだろうね、その結社組の時って2人どのぐらい操作できてたんだろう。つかむさんが操作できなかったからな。アルターぐらいできるのかな。え、敵の支柱を知ることになるもんね、技とかね。めっちゃ下げられた。チャンスです。もう何回もやっちゃう。飛ばしちゃう。そんな心配することないぐらい。あ、なんかゲットした。まあいいかな、あとはちまちま行こう。あ、そう、ちまちまやったらこれが来るんだった。まあいいっしょ、いけるいける。フィーバータイムだ。どんどん行こう。ここだ。よしよしよし。やったか。やったか。当然だね。レベルアップだ。